のささやきの朗読や1週間前の話。娘を連れてドライブへ行った。なんてことのない山道を進んで行って、途中のドライブインで飯を食って、で、娘を脅かそうと思って、舗装されていない脇道に入り込んだ。娘の静止が逆に面白くって、どんどん進んでいったんだ。そしたら、急にエンジンが止まってしまった。山奥だから携帯もつながらないし、車の知識もないから娘と途方に暮れてしまった。飯を食ったドライブインも歩いたら何時間かかるのか。それでしょうがないからその日は車中泊をして、次の日の朝から歩いてドライブインへ行くことにしたんだ。車内で寒さをしのいでいるうちに夜になった。夜の山って何も音がしないんだ。たまに風が吹いてきて木がざわざわ言うぐらいで。それでどんどん時間が過ぎてって、娘は助手席で寝てしまった。俺も寝るかと思って目を閉じたら、なんか聞こえてきた。今思い出しても気味が悪い。声だか音だかわからん感じで、天、そう、滅って何度も繰り返しているんだ。最初は聞き間違いだと思い込もうとして目を閉じたままにしてたんだけど、音がどんどん近づいてきている気がして、たまらなくなって目を開けたんだ。そしたら白いのっぺりとした何かがめちゃくちゃな動きをしながら車に近づいてくるのが見えた。形はウルトラマンのジャミラみたいな。頭がないシルエットで、足は一本に見えた。そいつが例えるなら、ケンケンしながら両手をめちゃくちゃに振り回して体全体をブレさせながら向かってくる。めちゃくちゃ怖くて叫びそうになったけど、なぜかその時は隣で寝ている娘が起きないようにって変なとこに気が回って、叫ぶことも逃げることもできないでいた。そいつはどんどん車に近づいてきたんだけど、どうも車の脇を通り過ぎていくようだった。通り過ぎる間も、天、そう、滅って音がずっと聞こえてた。音が遠ざかっていって、後ろを振り返ってもそいつの姿が見えなかったから、俺はほっとして娘の方を向き直ったら、そいつが助手席の窓の外にいた。近くで見たら頭がないと思っていたのに、胸のあたりに顔がついている。思い出したくもない恐ろしい顔でニタニタ笑っている。俺は怖いを通り越して娘に近づかれたって
怒りが湧いてきて、この野郎って叫んだんだ。叫んだ途端、そいつは消えて、娘が跳ね起きた。俺の怒鳴り声にびっくりして起きたのかと思って、娘に謝ろうと思ったら、娘が、入れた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 、って、ブツブツ言ってんだ。俺はやばいと思って、なんとかこの場を離れようと、エンジンをダメ元でかけてみた。そしたら、かかった。俺は急いで来た道を戻っていった。娘は隣でまだつぶやいている。早く人がいるところに行きたくて車を飛ばした。ようやく街の明かりが見えてきて、ちょっと安心したが、娘のつぶやきが、入れた、入れた、から、点、そう、滅、に、いつの間にか変わっていて、顔も娘の顔じゃないみたいになっていたんだ。家に帰るにも、娘がこんな状態じゃ、って思って、目についた寺に駆け込んだ。夜中だったが、寺の隣の住職が住んでいるところには明かりがついていて、娘を引きずりながらチャイムを押した。住職らしき人が出てきて、娘を見るなり、俺に向かって、何をやったって言ってきた。山に入って変な奴を見たことを住職に言うと、残念そうな顔をして、気休めにしかならないだろうが、と言ってお経をあげて娘の肩と背中をバンバン叩き出した。住職が止まっていけって言うんで、娘が心配だったこともあって止めてもらうことにした。娘は山の毛に疲れたらしく、49日経ってもこの状態が続くなら一生このまま正気に戻ることはないらしい。住職はそうならないように娘を預かって、なんとか山の毛を追い出す努力はしてみる、そう言ってくれた。妻にも俺と住職から電話をして、なんとか信じてもらった。住職が言うには、あのまま家に帰っていたら、妻にも山の毛がついてしまっていたと、そう言われた。山の毛は女につくらしく、完全に山の毛を抜くまでは、妻も娘に会えないらしい。それから1週間が経ったが、娘はまだ住職のところにいる。毎日様子を見には行っているが、もう娘じゃないみたいだ。何とも言えない目つきで俺を見てくる。早く元の娘に戻ってほしい。みんなは遊び半分で山には行くなよ。先週の金曜のことなんだけど、
会社の先輩の大村っていう男が亡くなった。もちろん直接現場を見たわけじゃないけど、マンションの自室で自分の両耳にボールペンを突き刺して亡くなっていたらしい。大村自身の手がペンをギュッと握りしめてたっていうんで、警察も事件性は認めずにすぐに自殺だって判断をした。会社の連中はそんな大村の死に様を随分不思議がっていたけど、俺は特に驚きもしなかった。それでも司法解剖っていうやつがどうしても必要らしくて、多分大村の体は詳しく調べられたんだと想像している。分かりきっていることを調べるために体をいじり回されるなんてちょっと気の毒だと思う。すぐに通夜があって、同じ課のやつらは課長を先頭に連れ立って公共斎場に行ったらしいけど、俺だけはどうしても外せない用事があるって課長に断って直帰した。周りから見たら不自然だったろうとは思うけど、通夜なんていう湿っぽくてみんなが押し黙っているようなそんな空間には今は耐えられそうにはないから。大村と俺は先輩後輩っていうこととはあまり関係はなく、仲が良かった。お互いに相手のマンションの所在地を知ってたって書けば、どの程度の仲だったかは伝わるかなと思う。3週間くらい前のあの日も、大村が会社帰りに俺の部屋に遊びに来ていた。俺らは缶ビールを飲みながら同僚の陰口ばかりを叩いていた。二人とも酒を飲むときは会話だけを楽しみたいっていうタイプだったから、テレビもつけなかったし、音楽を流したりもしなかった。我ながら暗いとは思うけど、そのうちに買いためてあったビールが尽きた。俺はアルコールがなくても会話が楽しめればそれでいいって思っていたんだけど、大村はそれじゃダメみたいだった。すぐに買いに行こうって言い出した。しぶしぶながらも大村を連れてマンションを出て近所のスーパーに買い出しに行った。店に入るとすぐに大村が、おい、なんだよあれってニヤニヤしながら聞いてきた。指さす先を見ると、ボサボサの髪を腰まで垂らした女が買い物かごをぶら下げて野菜を選んでいた。別に何の変哲もないよくある光景だ。ただ一つ変わっているとしたら、女が大声で笑っていることだけ。レタスを手に取りながら、いひゃいひゃって笑っているだけ。それすらも俺にしてみればやっぱり何の変哲もないよくある光景だ。ああ、あれ？笑い女だよ。説明しておくと、笑い女は近所では有名な人物。
パッと見はごく普通の若い女で、取り立ててどうこう言うべきところもない。確かに腰まである髪は傷み切っていて、ボサボサなんだけど、そんな女どこに行ったっているとは思う。ただ、笑い女の変わっているところは、その呼び名通りにいつでもどこでも笑っているところ。いしょ、いしょ。っていう何かから空気が漏れるような、それでいてちょっと湿った感じの独特な笑い声をまき散らしていて、口の端からよだれを垂らしている。だからみんな笑い女とかレジ打ちのおばちゃんもお笑いさんとか呼んでいる。ただそれだけの存在だ。気違い風ではあるけど、笑い声さえ気にしなければ誰に迷惑をかけるわけでもないから、周りの人はあんまり気にはしない。気にしたとしても嫌なものを見たってちょっとの間思うだけで、すぐにみんな見て見ぬふりをする。今になって思えば、その時の大村はかなり酔っていたと思う。俺、ちょっとからかってくるわ。とか言って、笑い女に近寄っていった。俺も酔っていたんだと思う。何しろ大村のことを止めようとはしなかったから。なあ、おい、あんた、何がそんなにおかしいんだよ。大村はぶっきらぼうな口調で笑い女に声をかけた。けれど笑い女は答えない。嫌な笑い声で笑うばかりだ。おい、答えてみろって。世の中こんなに不景気だっつうのに、何を楽しそうにしてやがんだよ。大村はそんな内容のことを言っていた。多分それまでは俺と一緒に陰口を叩くことで発散をしていたものが、酔いのせいで他人にまで向いてしまったんだと思う。やっぱり笑い女はいしょ、いしょ。って笑うだけで何も答えない。そんなことをしばらく繰り返してからは、大村は、なんだよこいつ、つまんな。おい、もう行こうぜ。って言って、不機嫌そうにその場から離れた。俺らはカゴにスナック菓子とかを詰め込んでから、酒の並んだ棚に行った。大村はすぐに缶ビールを手に取ってはいたけど、俺はビールに飽き始めていたから、チューハイをじっくり選ぶことにしたんだけど、そのうちに大村が、うわっっていう叫び声を上げた。何かと思って振り返ってみると、大村と笑い女が至近距離で向き合っていた。例の笑い声と一緒に、女の口から大村の顔に唾が飛んでいるのが見えた。それから大村が両手を突き出して笑い女を押し倒すまでは一瞬だった。笑い女は
ふらふらっと倒れ、ペタンと尻餅をついて、それでも、いしょ、いしょ、って笑い続けていた。買い物客とか店員とかが遠巻きに二人を眺めていて、俺も気まずくなってきたから適当にチューハイを選んで大村と一緒にそそくさと会計を済ませた。俺は笑い女に謝ろうかとも思ったけど、事情がよくわからないし、俺が謝るのも変な気もしてやめておいた。何があったのかを聞くと、大村が言うには、お前が酒選んでるのを眺めてぼーっとしてたら、耳元で気持ちの悪い笑い声が聞こえてきたんだ。驚いて振り返ったら、すぐ目の前にあの女の顔があった。それで気味が悪かったから、とっさに笑い女を突き飛ばしたっていうことらしい。それからよく見たら、あいつって何かを付け加えかけたんだけど、途中で口ごもって最後までは聞かせてくれなかった。部屋に帰ってからまた二人で飲み始めた。でも大村はさっきのことで罰が悪いのか元気がなくて、ふとした拍子に会話が途切れてしまって、お互いに黙ってしまうようなことが多くなった。そんな感じで会話が途切れると、大村はキョロキョロと視線を動かしたりする。そのうちに、なんかゲームないの？ゲームやろうぜって大村が言い出した。こいつがゲームで遊びたがるなんて珍しいなぁとは思いつつも、新無双3で遊んだ。二人ともすぐに熱中しだして、大村もいつも通りの元気な感じになってきた。そうこうしているうちにバスがなくなるっていう時間になって、大村は帰っていった。この時の俺はスーパーでのことなんか完全に忘れていたと思う。次の日から大村の行動がおかしくなり始めた。まずやたらとウォークマンで音楽を聴くようになった。別にそれ自体はおかしなことではないけど、出勤途中に顔を合わせてこっちから声をかけても、軽く手を上げるだけでイヤフォンを外そうとはしなかった。近寄ってみると、ものすごい大音量で聞いているみたいで、やたらと音漏れをしていた。ちょっと感じ悪いなぁとは思ったけど、その時は別に何も言わないでおいた。それが昼休みにまで音楽を聴くようになった。昼飯に誘おうとしても、大村はそそくさとイヤホンをつけて一人でどっかに行ってしまう。仕事中にまでイヤフォンを外さなくなった。さすがにこれはおかしい。そう思っていたら、大村よりもさらに上の先輩が大村を怒鳴りつけた。それからは仕事中に音楽を聴くようなことはなくなったけど、代わりに独り言を言うようになった。しかも、
うるさいとか、あーとか大声で言う。周りが注意してもやめようとはしない。正直みんな気味悪がっていた。俺は見るに見かねて退勤してから大村を呼び出して話をすることにした。大村は最初俺と話すのを渋ったけど、賑やかなところでだったら話すって言い出したからファミレスに連れ出した。ファミレスはそこそこの混み具合で、高校生っぽいのが大声ではしゃいだりしていた。それから俺が最近のお前はおかしいって切り出すと、大村は自分でもわかってるって言った上で一人でに話し始めた。なかなか要領を得ない話だったんだけど、大雑把にまとめるとこんな感じ。例のスーパーでの一件以降、ふとした拍子に笑い女のイヒャイヒャイヒャっていう笑い声が聞こえるようになったんだ。はじめはかすかに聞こえるっていう程度で空耳かもかと思っていたんだけど、ちょうど背後からだんだん近づいてきているような、そんな感じで、日を追うごとに笑い声は大きくなってきてるんだ。周りで何かの音、音楽とか人の声とかがしているような時には笑い声は聞こえてこないんだけど、ふと無音状態になるとイヒャイヒャイヒャっていう声が聞こえてくる。今では少しくらいあたりが騒がしくっても、それ以上のボリュームで笑い声が聞こえてくることもあるんだ。何より辛いのは、夜中で寝ようと思って電気を消すと、真夜中に鳴り響くような勢いで笑い声が襲ってくる。とてもじゃないけど、眠りにつくことなんてできないんだ。まとめるとさっぱりしているけど、実際には話している途中でいきなり大声を出したり、あいつがって泣きそうな声で繰り返したりするから、内容をつかむにはかなり時間がかかった。しまいにはあの女に呪われたとか、あいつ幽霊なんじゃないかとか言い出す始末。俺が何よりもまず思ったのは、大村は変な妄想に取りつかれているっていうこと。笑い女は幽霊なんかではないし、ただちょっと変わった女でしかないんだ。その証拠に、あの日以降も俺は笑い女がスーパーで買い物をしているところも何度も見ている。確実に実在する人間だ。笑い声が独特で気味が悪いから耳に残ったっていうのと、大村なりの罪悪感みたいなものが妄想の原因だと思った。だいたいスーパーに出る幽霊っていうのもなんだか間抜けだと思う。そう言って聞かせても、大村はまるでこっちの言うことを聞こうとはしない。呪いとか幽霊
とかを繰り返すばかり。俺はだんだんイライラしてきて、そんなに言うなら一緒にスーパーに行こうよって切り出した。大村の言っていることのバカバカしさにも腹が立っていたし、相手が現に実在しているただの女だって認識すれば、変な妄想もなくなるんじゃないかとそう思ったから。もちろん大村は強烈に嫌がってはいたけど、俺は大村を無理やり引きずるようにしてレストランから出て電車へ乗って例のスーパーに再び向かった。電車の中でも大村はブツブツつぶやいてビビっていた。やっとスーパーの前まで着いたところで、大村がやっぱり嫌だって言い出した。絶対に中には入りたくないって。仕方がないから店の前の駐車場で店内を覗こうって俺が提案をした。それでも大村は帰るって言い出したけど、俺はあいつの肩をがっちり押さえて逃げ出せないようにした。ちょっとだけ弱者をいたぶるような気持ちもあったと思う。けれどガラス越しに店内を眺め渡しても笑い女はいなかった。いつも笑い女と出くわす時間はだいたいこの時間くらいだから、きっといるだろうと思ったのが失敗だったのかもしれない。まずいなと思った。ここで笑い女を見ておかないと、大村は余計にあいつは幽霊だって思い込むかもしれないから。それでももう少し待てば、いつものように買い物に現れるかもしれないって俺は粘った。そのうちに大村が両耳を塞いでガタガタ震え出した。聞こえるよ、聞こえるよって子供が泣きじゃくってるみたいな、そんな調子で鼻水を垂らしてこう言った。やっぱ呪われたんだよ。でも俺はそれが笑い女の呪いなんかで聞こえてるわけじゃないってはっきり気づいていた。なぜなら、イヒャイヒャっていう笑い声は大村だけじゃなくて俺にも聞こえていたから。首だけを横に向かって振り返ると、俺に肩をつかまれた大村の真後ろに笑い女が立っていた。いひゃいひゃで笑いながらよだれを垂らしている。俺は大村が絶対に後ろを振り向かないように肩を押さえる手に力を込めた。ただでさえ笑い女を怖がっている大村がこんな至近距離で当の本人と向かい合うのは絶対にまずい。少しすると笑い女はスーパーとは逆の方向に笑いながら去っていった。去り際に笑い女の顔が俺の方を向いた。俺はそれまで笑い女を遠巻きに見たことはあっても、こんな至近距離で真正面から見るのは初めてだった。口はにんまり開かれているのに、ボサボサの髪の中でこっちを向いている目は
全然笑っていなかった。でも怖いと思ったのはそんなことじゃなくて、笑い女の口そのものだった。よだれが唇の端で泡になっている。笑い女の口には歯がなかった。それから俺は随分自分勝手なことをしていたと思う。何も知らずにまだ震えている大村を無理やりバスに乗せて一人で帰らせた。もうその時の俺にとって大村の妄想はどうでもよかった。ただただ自分が見たものの気味悪さが恐ろしくて、早く自分の部屋に帰りたいっていう一心だった。その日以来、大村は会社に出てこなくなった。最初はみんな、あいつ、この年末にサボりかよ、とか言っていたけど、あまりにも無断欠勤が続いたから、いくらなんでもこれはおかしいっていう話になった。そのうちに大村が亡くなったことが分かったのが先週の金曜。今となっては大村も気づいていたのかは分からないけど、俺にははっきり分かっていることが一つだけある。笑い女のいしょ、いしょ。ってのは笑い声なんかではない。よく聞くと、いた、いた、いたって言ってるんだ。